溢れたお金だけ使えば無限に使える理由、それは資産の増加分だけを使うという考え方です。例えば1000万円を年に 5% で運用すると1年後に1050万円に増えます。この50万円の利益だけを使えば元本は減らず、次の年もまた溢れた分を使えます。この方法ならお金が尽きることなく一生自由に使い続けられるです。ポイントは元本を減らさず増えた分だけを使うこと。これができればお金を無限に使っても永遠に枯渇しません。さあ、あなたも溢れたお金だけを使う習慣を始めてみませんか。